先の見えない不安を誰にも言えずに一人で抱え込んでいませんか？強くいなきゃって迷惑かけちゃいけないって言葉にする前に飲み込んでしまう。大丈夫って言いながら本当は全然大丈夫じゃないのに、誰かに話したいのにうまく言葉にできなくて結局また自分の中にしまい込んでしまう。でもね、その気持ちを一人で抱え続けなくていいんだよ。うまく話せなくてもいい、まとまってなくてもいい、言葉にならない思いもそのままでいいから。あなたのペースでいい、少しずつでいい。大丈夫、ちゃんと受け止めるよ。だからもし少しでも話したいと思えたなら、あなたのこと私に聞かせてほしい。